週刊ホームプラザラジオ版。この番組は株式会社タイムス住宅新聞社の提供でお送りします。2018年5月10日木曜日、時刻は12時47分になりました。 FM 読谷をお聞きの皆さん、こんにちは。パーソナリティの千葉なゆです。毎日皆様のもとに新鮮な情報をお届けしている沖縄タイムス新聞、そのタイムス新聞とともに毎週木曜日に届く週刊ホームプラザを一緒に読んで情報を共有しようというのがこの番組です。準備できる方はお手元に、できない方はお耳だけでもお貸しいただいて、どうぞよろしくお願いいたします。さて、今週の女性のためのライフアップ情報誌週刊ホームプラザ、表紙を飾っていますのは彩色顕微のコーナー、議論を絵で見えるか、言葉グラフィッカーチョコさんが今日の主役です。一体どんな女性なんでしょうか。そして今週のピックアップ記事12ページは体幹トレーニングで痩せる、お腹周りをすっきり、5ページは発信沖縄の魅力、琉球ガラスジュエリージョイアデレキオの店長中澤さんにお話を伺っています。この他にも様々な記事掲載されておりますので、どうぞ今週も最後までよろしくお願いいたします。それでは早速ページをめくってまいりましょう。2ページ3ページ彩色顕微のコーナーです。会議や講義などの内容をリアルタイムで絵や図で記録するグラフィックレコーディング、通称グラレコや、その場を促進させるために描くファシリテーショングラフィック、通称ファシグラと呼ばれる手法が現在注目されています。言語や言葉、障害の有無を超えると期待が寄せられているこの手法、県内でもフリーの言葉グラフィッカーチョコさんがこういった手法を通して活躍しています。実際にこのチョコさんが参加している会議スタートしますと、チョコさんのペンも紙の上を走り出すとのこと。同時進行で絵や図へと言葉を変換し、どんどんと構造化されていきます。視覚的に分かりやすく、参加者がリアルタイムで理解共有でき、議論の活性化にもつながると期待されているこのグラレコやファシグラ。会議の後、私が描いたものを指さしながらみんなが話している姿を見るのが嬉しいと笑顔を見せるチョコさんです。もともとですね、前職は障害者の就労支援員だったというチョコさん、いろいろな年代であったり利用者の方とのぶつかり合い、会議中のぶつかり合いなどもあったんだそうです。そんな時、実際に絵として視覚化することで会議の内容より伝わりやすくなり、感情的にならずに済んでいったとのこと。この他にも外国の方との会議の際にですね、こうやって絵を描いて視覚化することで言語の壁を越えたという経験もあるんだそうです。チョコさん自身、行動に優先順位をつけたり時間の見通しをつけるのが苦手と話します。しかしながら、それでもたくさんの方々、周りの方々やパートナーに支えられながら、あるいはそうやって支えてくれた方々のように自分も誰かを支えたいと思いながら今日も頑張っていると締めくくられております。ということで、会議と言いますと、みんなで顔を突き合わせてメモを取りながら話をするということが、よく一般的な会議かと思いますが、最近期待されているこのグラレコやファシレコ、ファシグラやグラレコといった手法を取り入れることで、より今の会議にですね、今以上の結果であったり成果が得られるのかもしれません。で、好き嫌いせずに一度始めてみるのもいいかもしれませんね。続いて5ページは発信沖縄の魅力、未来を作る企業、琉球ガラスジュエリージョイアデレキオ店長の中澤さんにお話を伺っています。7ページにはクイズで脳トレ、9ページにはユンタクサロン、続いて10ページはメイクアップのコーナー、今週は目元にできるクマの対策についてです。11ページはペット生活いつも一緒、ニットデザイナーとして沖縄に移住し、3年前雪まるニットを設立したニットデザイナーの中村さんと雪まるくんの出会いが紹介されています。12ページは体幹トレーニングで痩せる、今回は上半身を鍛えてお腹周りをすっきりがテーマです。13ページは必勝仕事人、
今回はロワジールホテル那覇の新入社員ジョー・ケントさんにお話を伺っています。続いて14ページ右半分食楽サーチのコーナーです。浦添市にありますピノーステーキさんが紹介されています。そして14ページ左半分から、15ページにかけてはごちそうレシピ優しい味でおもてなし、タケノコやアーサなど春の食材を用いた食欲をそそる和食3品が紹介されています。そして次のページ皆様ご覧ください。16ページですね、松本料理学院長、先ほどのコーナーでもお名前が出ました松本佳代子さん、一から琉球料理という本出版されています。さあこちらインターネットでご覧の皆様、私が掲げています本見えますでしょうか。中にはですね、人参しりしりやゴーヤチャンプルーといった定番のメニューに始まりまして、本当にたくさんの沖縄料理が紹介されています。作り慣れた料理でも松本先生ならどんな工夫をするのか、どういったアレンジを加えるのか、そういったところを勉強する意味でもお買い求め、お買い得な商品になっているようです。ぜひ皆さんお買い求めください。17ページはいいね県産品沖縄ポン酢が紹介されています。18ページにはエンタメのコーナー、19ページはなるほどトピックス、そして20ページから23ページがインフォメーションのコーナーとなっています。以上で今週の週刊ホームプラザ終了となります。最後までお付き合いいただきありがとうございました。今週のエンディングテーマ、琉球料理のお話出ましたので、ちょっとにぎやかなこちらの曲 BEGIN でおばあ自慢の爆弾鍋を聞きながらのお別れです。それでは皆さん、また来週お会いいたしましょう。お相手は千葉な優でした。この番組は株式会社タイムス住宅新聞社の提供でお送りしました。